お家のお鍋はどんなお鍋使ってます？それはぜひ、ちょっと高いけどステンレスにしましょう。で、あれ、牧田さん、あれ測りました？アルミどうしてですか？アルミ、高かったです。やっぱりね、そういうところで摂取してっちゃうんですよ。で、有害金属出そうと思ってもなかなか出す方が大変なので、まず入れる方をストップしてほしいんです。で、例えばこれもそれを私たちも知ってからキッチンのアルミ鍋全部捨てました。で、これも捨てるんです。で、あとはホーローのお鍋とか。でもホーローもね、これホーローですね。結局上にガラスコーティングされてるんです。でも衝撃があると傷ついちゃって、そこから中の地金見えちゃう。そのたら使えないんですけど、これステンレス。あと鍋のガラス、ガラスの鍋っていうのもありますよね。そういうのとか。まずアルミですね。一番ね、安くて火の通りも早くてって、もう一般的にあると思うんですけど、お鍋まず立てていただいて。じゃあ鍋はもう、いやもううちは全然そんな昔からないんですって言っても、絶対あるのがアルミホイル使いますよね。で、今くっつかないアルミホイルとか便利なものがあっちゃったりとか、お魚行くとき凋落みたいなのありますよね。でもこれもやっぱり素材的に変わらないですし、加熱しますし、巻いてますし、覆ってますから、やっぱりこれもお家からなるべくなくした方がいいですよね。で、例えばなかなかこれの代用品ってないんですけど、クッキングペーパーとかで代用できる。前は例えばこれで落とし蓋してました、私も。だけど今はこれ使わないで、クッキングペーパーちょっとマンションとか、100均とかでも売ってます。オーブンのところに引いて素材がくっつかないようにするから、それとかでやったりとか、ちょっと対応してみます。あとお家のタッパーってどんなタッパーですか？それもね、熱いもの入れますよ。そうするとプラスチック溶けるんですよ。で、それが私たちの体に蓄積していくんですよ。なのでこういうガラス、まあ蓋はね、なかなかガラスの蓋ってないと思うんですけど、まあ冷めてから蓋しますると思うので、蓋はこういう蔵でも構わないと思うんですけど、こういうガラスのタッパー、重いですけどね、ちょっと使いづらいなって思うかもしれないんですけど、品物によってはそのまま冷凍もできますよ、オーブンもできますよっていうものもあるので、使いやすいものもあると思います。これはね、実は100均で買いました。でもね、200円とかちょっと高めの値段はついてるんですけど、まあオーブンも冷凍もできませんが、普通に使う分には使えます。なのでちょっとずつ、一気にもね無理だと思うので、まずはお願い